ろしくお願いします。お願いします。お願いします。いやこれ表裏一体なんですけど、もうこの人をなんかちょっと表してる部分なんですけど、俺は結構自分の口にしたことってやっぱ守りたい人なんですよ。もう曲げたくないんですよ。結構発言した時にそれなりのなんか覚悟を持って発言するべきというか、そういうのが昔からあって、それは真逆なんですよ。だからそこっていうのは尊敬、そういうことできるんだって思う部分でもあるんですよ。ただこいつこんなこと言ってたのによって思う部分でもあるんですよ。だからなんか表裏一体な部分で面白いとこだなとは思ってますね。真逆だなって、もうずっとですけどね、このねプロゲーマーになる前から思ってたことですけど、そこはずっと思いますね。なんか具体的なエピソードってあります？それで。いやだからもう最近で言うとキャラ変えた時とかすごかったじゃないですか。なんかそのキャラに縛られちゃダメだみたいな、自分のやりたいことをやるのがプロゲーマーだっつったら次の日にガイド使います次の日ではないです。ガイドやります次の日ではないです。いや俺聞いたのマジ次の日だったよその時。いやいや、さすがに次の日はないさすがに次の日はないかと思うけど、でももうほんとすぐよね。1週間絶対経ってないよ。そうね。そうでしょ、まあでもそれは本当に別にもう今に始まったことじゃなくて、もう何年も、もう下手したら何十年前から言われ続けてることだから。言われてるね。あれちょっと前まで言ってたのになんか次会った時もう全然違うこと言ってんだけどみたいなのは言われます。結構いないっすよねそういう人間って。なんか俺やっぱ知り合いにいないタイプだなと思いますもん。そうなのかな。なんか恐れないというか、人ってやっぱこれ言っちゃったから、こうしなきゃみたいなのってやっぱ少なからず絶対あるのよ。俺にもあるよ。あんの？俺にもあるよそれは。そうなの？あるんだけど、だから俺の解決策、俺自身が思う俺という人間のその部分の解決策で言うと、喋るなってことになっちゃう。意見を言うなってことになっちゃう。だから言ってこれ違うなって思った時に、でもその考えを変えない方が損だなって思っちゃうわけ。その今の自分はもう違うなって分かってるのに、あの時言っちゃったから変えないなってなると、普通はね、でもそれで発言に責任を持つとかっていう人たちもいるから、そういう人たちは多分変えれないっていうか変えちゃいけないと思ってると思うんだけど、俺はこれ変えない方が絶対損だなって思っちゃうから、すいませんっつって実際気持ち悪いよね。今の自分がさ考え方変わってるのに、変わる前の意見をそのまま言うっていうのはすごい気持ち悪いじゃん。そうで、それはあと多分ね、もともとそういう性格っていうのもあったとは思うんだけど、プラスやっぱりゲーセンとか麻雀とか勝負事の世界なわけじゃない、でそうすると最初から自分の考えが正しいってことは 100% なくて、いや例えばじゃあ卒はやっぱ攻めっしょとかスト2は待ちっしょとか、すげえ大雑把に言うとね、でもその考えが違ってんのに、いや俺攻めって言っちゃったし攻めなきゃなっつって負けてんのはその誰からも評価されないこだわりだったりするから、多分それが日常生活にも及んでんだろうね。これは意見は自分の中でもう違うなと思ったら恥ずかしい。恥ずかしいよ俺だって武士みたいに一回決めてもそれで一直線に行きたいよ。理想はそうよ。でもなんかこれ変えないのは多分トータル損だなっていう方で、いや恥ずかしいけどいいやって、恥ずかしいよりよくね言うでしょ、一時の恥がどうこうみたいな、それです。なるほどね。だからだったら軽々しく発言すんなよっていうのが多分俺に対して、その今の俺の意見に対してツッコミが入るところだ。それは理にかなってるけど、じゃあ言わない方が良かったんじゃないのっていう。そうなっちゃうね。そうでも喋れなくなっちゃう。そうでも喋るの好きだからもうそれも込み全部込み込みでもうこのスタイルっていう感じだよね。出来上がっちゃってるから。確かに。確かに最近の話だとバージョンアップしたじゃないですかシーズン4で。でこのバージョンゼクだねっつって会った時にゼク使うんだっつって、で昨日会った時にゼクもなんかパッとしないなあのキャラちょっと待ってよお前、ゼク配信で頑張ってるんだからお前っていうのを言われて、それは言っちゃダメだろお前やっぱそんな感じなんだみたいな。やったらねそれよね、まんまその話でちょっと興味があって今やろうと思ってることに対してなんか全工程というかその全部
認めるっていうのは確かにあるでしょうね。いやだから例えばじゃあそこでまあ難しいね。ゼク強いんですかって言われて、いやまあいやなんかやってんですよっていうのも気持ち悪いなと思うわけ。内心いやこのキャラ強いんじゃないのって内心思ってて、内心思ってて、いやだから強いと思ったからやるんだけど、でもまあ時間かかるだろうから、なかなかそうそう口に出せないっていうのは考えは分かるんだけど、なんかそこ宣言しちゃった方がなんか良くない？で考え変わったんだなって。でしかもその過程をみんなしてて、あんだけ負けりゃ考え変わるよねみたいな、すげえ分かりやすいからいいかなって、人から見てても分かりやすい変化だなみたいな、負けまくって意見変えたなみたいな、そうだね、そう分かりやすいからいいかなっていう、その内緒にするよりはっていうのもちょっとあったりもする。そっちの方が知りたいわ。そっちの方が知りたい。いい部分とかだともうさ、なんかもうありきたりになっちゃうから。いや俺なんかディスられたい、すごい。いやでもいいところっていうか、なんか俺から見たボンは、まあこれ結構なんか個人配信とかでも言ったりしてるんだけど、やっぱ仕事に対する意識が高くて、仕事なんだからっていうのをすごい大事に考えてる。まあ普通じゃんって言っちゃえばそうなんだけど、ただ雀荘とかゲーマーってそういう人間が少ないから、そのやっぱ勝負事をやるってなるとどっかその自分の都合で考えちゃうみたいな人が多いし、またそうじゃない人でもそうなっていっちゃうのが多分勝負事の世界なんだけど、そこはなんかこう一貫して、いやでも仕事ってそういうもんじゃねえだろっていうなんか強い信念みたいなのが仕事に対してあって、俺は逆に全然ないんだけど、それはでそれはすごいっていうか、まあいいことだなと思うんだけど、でもさっきと同じで表裏一体だけど、その分そうじゃない人へのなんかこうビームが結構えぐいなみたいな。でもなんかその良くないかって言われると、まあだからしょうがないんだなっていう。だから人間って完璧ってないから、自分がその仕事というものに対する意識が高い以上、低い人間に対してのお前仕事だよねってその圧力がまあ悪いことじゃないと思うんだけどね。まあ別に俺言ってること自体は間違ってないと思うから、実際仕事で人間っていうのはある程度ね、年いったら生計を立てなきゃいけないから、まあ命をつなぐ手段なわけじゃないですか。まあ命とまでいかなくても、まあ、人間らしい生活をするための手段だから、それをおろそかにするやつは許せんっていうのは、まあ、もうおっしゃるあなたが正義正論なんですけど、そんなに圧かけるかっていうそのちょっと待って、本当にそんな思う？そんな俺圧かける？いや世間一般で見た時にすごいとかじゃないんだよね。だからこの業界にしてはかけるなっていうか、そのいい加減なやつが多いから、そのボンの真面目さが結構目立つ。良くも悪くも目立つなっていう。時々も似たタイプなんだけど、そうだよね、あいつはその人には求めてないっていうか、確かに興味を示さないからね。その他人が、そのなんかやりっぱなしてても、そういうね、なんかじゃあ悪い道を歩んでても、まあそういうやつでしょうねで終わりじゃない。いや俺もでも本当はそっちなのよ。ただそんなに数いないわけですよ、自分の周りの人間なんて。で要はじゃあ例えば今この人が大変な時期だから助けてあげようみたいな、その親身になって考えられる関係を持ってる人間なんてそんな一部に決まってるんですよ。だからそのいわゆる身内と呼ばれるような近い人がそうなってたら、それは僕だってこいつよってなりますよ。だからそれ以外の人間がそういう道たどってても別にいいんです。そうですか、僕はどうぞどうぞって感じです。なるほどね。だからその自分にマイナスが訪れる可能性があるんですよ。それは身内の人が
意識が低いよね。そう意識が低いあーとなるほど。こっちにまで飛ばっちああ、ゃうなるほどなるほど。それはやってないの俺の中で、なんで俺がそこでかぶんなきゃいけないのっていうのがちょっとあるからまあだからまあ普通の話ですよね。そうですよ、まあ普そうです通はね、そうですまあいやでもそれぐらいしかね、まああと俺はなんかもうちょっとそのこれガチだな。いやいいよ全然大丈夫全然そっちの方がいいわこれガチやな。いいよガチじゃけえの。覇者来たな覇者いやなんかその仕事っていうか真面目だからやってるんだけど、なんかもうちょっとゲームをこう好きになる工夫努力をしてもいいんじゃないかなっていう気がする最近は。あなんかつまんないゲームだなって、いやつまんないゲームなんてやってないよな俺らは。いやそうそう面白いゲームもやってるけど、いやそのなんかじゃあキャラでもいいや、キャラとか環境とかつまんないなと思った時に俺は義務で動けない人間だからどうするかっていうと、どうすれば楽しくなるかを必死こいて考えるわけ。それ以外ないから義務で動かないからね、ダメ人間だから。でお前は義務で動けちゃうから楽しめなくてももうしょうがないやっつって割り切れちゃうわけよ。ああそうだね。そうだからそれはまあお互いのいいところ悪いところなんか分かんないけど、だからもうちょっとゲームを楽しむその楽しむ工夫をした方がいいんじゃないかなっていう気はする。確かにうん、まとえてますよそれは。だからそれはなんかそこは義務にしなく、まあ最悪義務でやるんだけど、最悪ね、最悪の場合は義務でやるけど別にそんなに早く義務って決めなくてよくないっていう俺は義務でいけるから義務っていうんじゃなくて最悪義務でいけるけどでもだったらでも楽しい方がいいからなるべくギリギリまで楽しんでやるぞみたいなのがあった方がいいんじゃないかな。でも俺はそれがその見ててムカつくとかじゃなくてそっちの方がいいんじゃないかなみたいな感じ。まあそうよね。いや本当おっしゃる通りでかなっていう。仕事は楽しいに越したことないんですよ、まあそうですね本当に。で楽しくなることによって中身も良くなるわけだから、もちろんプラスの要素しかやっぱまあそうですないんですよ。もちろんそうです。だから確かに現状は楽しい時間はじゃあ仕事以外の部分で作ればいいんじゃないのっていうのは、もう結構長いよ感覚としては。その別にあれよ楽しんでないわけじゃないよ本当に、仕事を楽しんでないわけじゃないんだけど、なんかまあ別にそこ頑張んなくても、オフの時に発散とか、まあなんか楽しいことを見つけられるんだったらそっちでもいいんじゃないのってやってますやってますっていうか、まあでもずっとだけどね、本当もう長いよねそうなってから。まあまあそんなところですかね、この質問に関して言うと。人に怒られたりとかしたこと、俺が梅さんに叱るってことですね。その仕事ダメ側の人じゃないですか。そうですね。でダメじゃない側の人。そうですね。許せないはずの部分あるわけです、ね。まあそうですね。ああそれはありますね。でお二人が怒られたとか記憶に残ったりする。いやなんかでもまあ言ってその年上だし、あとそのゲームの世界で言うとそのこいつが今まで培ってきた常識を無理やり持ち込んでる絵面になるじゃないですか。外から来てこういうもんでしょっつって言ってもいや僕先駆者なんでみたいな、俺がルールなんだからみたいな、一応その無視の仕方ができるんですよ。ただその雀荘とかで座って漫画読んじゃダメだろって言われるとそうだけどそうじゃねえだろっていうそうねその理は向こうに完全にあるけどそうじゃないでしょ、ここの空気そうじゃないでしょっていうなんかそののはあったけど、そんなにないですよ。だからあんまりこうボンから。でも俺は自分で言うのもあれなんですけど、常に一部の理はあるんですよ、何してても。完全にこいつはどっからどの角度から見てもありえないっていうことは知ってないはず。自分なりにこういう理由があってやってるんだろうなというふうに見してるから全否定はしづらいんじゃないかなと思うんだけどね。そうだよね。だから言い分はあるからね。そう言い分がありそうじゃん、いかにも。いやあるある。それはわかる。そうだからそんなにこうきつく言われたことはないです。